デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、必要な工具を用意しましょう。プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そしてクリーニング用の布が必要です。ジョイスティックを交換するためには、コントローラーの背面にあるネジを外す必要があります。バックスラッシュ N バックスラッシュ N はじめに、コントローラーの背面を見てください。ここには、4つのプラスネジがあります。これらをプラスドライバーを使って慎重に外します。ネジを外したら、コントローラーのカバーをゆっくりと外します。この時、内部の配線を傷つけないように注意してください。バックスラッシュ N バックスラッシュ N カバーが外れたら、内部を清掃することをお勧めします。ホコリや汚れが内部に溜まっていると、動作に影響を与えることがあります。クリーニング用の布で、優しく拭き取りましょう。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 時に、ジョイスティックの交換に進みます。ジョイスティックは基板に接続されています。これを外すために、トルクスドライバーを使って固定されているネジを外します。ジョイスティックを取り外したら、新しいジョイスティックを取り付けます。この時、しっかりと固定されていることを確認してください。バックスラッシュ N バックスラッシュ N もしここまでの作業が難しいと感じる場合は、私たちの義務のない専門診断サービスを利用することをお勧めします。専門家があなたのコントローラーの状態を評価し、最適な修理方法を提案します。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 新しいジョイスティックを取り付けたら、再びネジで固定します。すべての作業を終えたら、コントローラーのカバーを元に戻します。この時、すべてのネジがしっかりと締まっているか確認してください。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 最後に、コントローラーをテストしてみましょう。正しく動作するか確認するために、ゲームを起動して動作をチェックします。バックスラッシュ N バックスラッシュ N また、私たちはご自宅での集荷と配達サービスも提供していますので、修理が面倒だと感じる方はぜひご利用ください。電話不要、移動不要で、手軽に修理を依頼できます。バックスラッシュ N バックスラッシュ N 修理前には見積もりも提供していますので、安心してご依頼いただけます。これで PS5 のジョイスティック交換の手順は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。